球の皆さんこんにちは、月くんと申します。今日はウルトラアイ紛失しすぎ問題についての動画です。ファンの間ではあまりにも有名すぎるエピソードですけど、改めて動画にしたくなりました。目次はこんな感じですので、まず最初は敵にウルトラアイを奪われた回を紹介していこうと思います。チャンネル登録をしてくれたら赤い結晶体入りのタバコをプレゼントします。それでは参りましょう。まず最初にウルトラアイを奪われたのは第3話湖の秘密。超有名回ですけど、この回で謎の飛行物体の調査に出たダンと古橋隊員は途中で水着の可愛らしい少女と遭遇しつつも謎の飛行物体の元へ到着します。明らかに怪しいですので2人で中に入って調査するんですけど、そこにさっきの女の子がひょこっと現れるわけです。古橋隊員はダメじゃないか、危ないよこんなとこにいたらみたいな感じで、女の子も秘密基地なのみたいな感じなんですけど、ここで名探偵ダンがおかしい、こんな少女があんな山道を我々より早くみたいな感じでめちゃめちゃ怪しんでいるのもつかの間、催眠ガスのようなものが流れてきて3人とも眠らされます。そこにピット星人がそろりそろり近づいてきてウルトラアイをスリのようにして盗んでいきます。記念すべきウルトラアイ初紛失です。皆さんご存知もしくはお気づきの通り、この女の子がピット星人なんですけど、このピット星人実は双子で、ウルトラアイ窃盗以外にも基地に潜入してめちゃくちゃしたり、かなり引っかけ回されます。ダンは取り返すためにご覧の通りびっくりするぐらいバレバレな待ち伏せをしますが、案の定バレます。でついにエレキングが出てくるんですけど、ダンはウルトラアイがないですからミクラスにお願いしてお茶を濁します。最終的には力ずくで取り返してパワープレイで事なきを得ました。この光景誰かに見られたらダンが悪者にされてしまいそうな光景ですよね。続いて4話マックス号応答せよでもウルトラアイが盗難に遭います。まさかの2話連続です。ウルトラセブンは美女に弱いですとかウルトラアイをよくなくすとかファンの間でよくネタにされますけど、ウルトラマンエースの謹慎の話と同じくやはり序盤のイメージが強く影響していそうですよね。ということでこの回も極秘任務に就く曽我隊員と天城隊員を車で送り届けた後の帰り道で、車が故障しているふりをしている美女にまんまと騙されて六角レンチみたいなもので頭をぶん殴られて、その隙にウルトラアイ盗難被害に遭います。ヘルメットしてるんですけどね。でも正直これみんな引っかかりますよね。少なくとも月くんは引っかかります。で実はこの美女はゴドラ星人でして、ダンも捕らえられてピンチになるんですけど、アンヌ隊員がダンにプレゼントしていたネックレスのおかげで無事に脱出してゴドラ星人に腹パンして無事にウルトラアイを取り返しました。ちなみにこの回バレバレすぎるダンの尾行ですとか、手当てをしてくれるアンヌ隊員が天使すぎて辛いですとか、ゴドラ星人とセブンが人間サイズで揉み合っている時に桐山隊長に見られてシュールな空気感になっていたりですとか、見どころ超盛りだくさんです。そしてなんといってもこのシーン、宇宙空間でセブンは一体ロープで何を引っ張っているのか。4話マックス号応答せよ、もし見ていない方いらっしゃいましたらぜひ見てください。盗難被害3回目は37話盗まれたウルトラアイ。そのまんまです。この回も非常に有名かつ素晴らしい傑作回で、この回なんとウルトラセブンがほとんど登場しません。なのにめちゃくちゃ面白いです。面白いというか引き込まれるといった感じですね。ダンが可愛い少女が運転しているダンプを追跡中にいきなり宇宙船から妨害されて結構な事故に遭います。倒れているダンに少女が歩み寄っていつものようにウルトラアイを盗みます。その少女はマゼラン星人マヤという少女で、その少女が今でいうクラブみたいな場所からマゼラン星へ任務完了しました、迎えの円盤を送ってくださいという信号を送っていることを突き止めて、ウルトラ警備隊がそのクラブ的なところへ向かいます。そしたら若者たちが踊り狂ってるわけですよ。古橋隊員がドン引きするほどに。マヤもノリノリで踊ってるんですけど、ダンと宇宙人同士のテレパシーで会話して、なぜウルトラアイを取った、
地球を侵略するつもりかみたいなことを聞くんですけど、こんな狂った星に侵略する価値はない的なことを言われて逃げられます。しかしマゼラン星はマヤを見捨てて、マヤごと地球を爆破するミサイルを撃ちます。ウルトラアイのことも含めて裏切られたことを伝えるためにダンは再びマヤと会話するんですけど、そのシーンがやっぱり必見ですよね。結果ウルトラアイを返してくれるんですけど、その前後のダンとマヤのやり取り、ぜひまだ見ていない方いらっしゃいましたら見てください。ちなみに途中クラブで謎にマヤの手下みたいになってウルトラアイのパチモンのようなものを身につけてダンに嫌がらせをしてくる地球人の集団にも注目です。はい、ここまで盗まれてしまった回を紹介してきましたけど、盗まれるばかりではなくてダンのミスで手元にウルトラアイがないという状態になったことがありましたので、そちらも紹介していきます。25話零下140度の対決でポール星人とガンダーの手によって突然基地周辺の気温がありえないぐらい下がって大吹雪になって、一瞬でありえない量の雪が積もって基地へ帰ろうとしていたダンのポインターが全く進めなくなります。仕方なく徒歩でこの大雪の中を歩くんですけど、その途中でなんとウルトラアイを落としてしまいます。普通こんな場所で落としたら鉄棒ですよね。そのせいで基地がとんでもない大ピンチになって、ウルトラ警備隊のみんなやミクラスに大迷惑がかかります。最終的に運よく雪に埋もれていなかったウルトラアイを根性で発見してギリなんとかなりましたけど、ダンのミスで基地が全滅しかけるという事態にまで発展しました。46話ダン対セブンの決闘でも怪しい美女を追跡していて、その後罠にはまって捕まってしまうんですけど、その車内にウルトラアイを置き忘れてきてしまいます。この日は変装していたんで制服に入れっぱなしにしてしまっていたんですよね。その美女はサロメ星人だったんですけど、ダンがウルトラアイを忘れていたので、サロメ星人が作り出した偽ウルトラセブンが暴れていても誰も止められないんですよね。アギラもボコボコにされて、この通りすっかりやる気が失せてしまいます。結局無理やり脱出して何とかなったんですけど、途中捉えているダンの拘束を解いてまでサロメ星人が偽セブンをダンに見せて自慢するシーンがあるんですけど、その後抵抗もしないで律儀に拘束し直されるダンにも注目です。はい、一通り紹介してきましたけど、一応他にも17話地底555でほんの短い時間ウルトラアイがダンの手元から離れた時があったんですけど、綺麗にしかも目の前に保管してくれていたユートムのおかげですぐ取り返せました。この時の拘束からの脱出方法もいろいろと有名ですよね。あとは最終話でセブン上司に取り上げられたりですとか、ウルトラマンレオの第1話で使えなくなったりもしました。そして最後になるんですけど、18話でなんとウルトラアイなしで変身しているように見える瞬間があります。どっからどう見てもウルトラアイなしで変身しているように見えるんですけど、これは演出上の問題で本当はウルトラアイを使っていると考えるのが正しいようです。設定的にもウルトラアイなしで変身はできないんですから、そういうことらしいです。まあどう見てもウルトラアイなしで変身しているように見えるんで、気になる方はぜひそちらもチェックしてください。まとめると本当ウルトラアイよくなくしますよね。まあメタなことを言ってしまえば、カプセル怪獣の活躍の場を作らなければならなかったとか、セブンが戦った相手は知能犯が多いことですとか、いろいろあったりするんですけどね。はい、それではここまで見ていただいて本当にありがとうございました。今日はここまでです。さよなら。